あ、取れてんの。ここで取れてる。下の木切れへんの。下の木って皿やいみたいな。切れたね。よし。ホットコーヒー。食べてみようか。食べてみます。うん。いけるいける。なんか焦げ臭い。あ、焦げてる。これかな。うん。焦げてる。焦げてるわ、きっと。焦げてない。焦げてない。何の匂い。なんかプラスチックみたいな燃えるみたいな。これ燃えてるのか。全然きれいなとこに行ってへんもん。なんか。でも一応ついてはおったんや。